さんの中にもいろいろな役割の人がいて、なんていうか、8人目は、4階の内科の看護師さんと一緒に、職場体験して一番どのような経験を得られましたか。本場の医療というものを身に知ることができて、A 君は将来サッカー選手になりたいので、地域のサッカークラブに入ってほとんど毎日、練習をしています。お父さんとお母さんにサッカー選手になるよりも安定した職業に就いた方が良いのではないか。やっぱり限界が来た時のために少しはサッカーをやりながらも勉強して文武両道していけばいいと思います。公務員で趣味としてサッカーをしていくと可能性を追求していってもらいたいなという。やっぱりサッカーだけじゃなくて勉強とかいろんなところにいろいろ挨拶をしてこそしてから、そのどんどん何かが広がっていくっていう。何も関心がなかったら何も始まらない。